チャオ、あっちゃんです。今日はね、ちょっとね、新製品イロハスのメロンクリームソーダ天然水使用、これね、もうコンビニで見つけたんで買ってきました。イロハスのメロンクリームソーダ、なんやねんそれって。国産メロンエキス入り、ナチュラルミネラルウォーター、クリームソーダっていうからには炭酸なのかな、でも分からへん、ちょっともう気になったから飲んでみたいと思います。最近ニアウォーターあんま買わへんねんけどね、まあちょっと面白そうなんで買ってみました。1本あたり144キロカロリー、100グラムあたり28キロカロリー、タンパク質0、脂質0、炭水化物 6.9、 食塩相当 0.04 グラム、材料ナチュラルミネラルウォーター、糖類、加糖、砂糖、食塩、メロンエキス、炭酸入ってる、香料、酸味料、塩化系、カルシウムかな、乳酸、シエ、系やからカリウムか、カルシウム、シエ、カルシウムかな、酸化防止剤、ビタミン C、ということでね、糖類、ちゃんと砂糖入ってんねん、変なやつ、なんだね、人工甘味料入ってないからマシかな。ちょっと飲んでみたいと思います。おお、パスにぐらい炭酸入って、結構炭酸きついね。あー、匂いがメロン、メロンソーダ、ちょっとこんな感じで飲んでみたいと思います。あ、すっきりして美味しいよ。メロンクリームソーダ、メロンソーダよりクリーミーで、なんか面白い。いい、これちょっと好き。もう炭酸結構効いてるしね。で、甘みもね、控えめ。そんな甘くなく。で、まあ、メロンの味もしっかりしてて、でクリーミーね、感じやねんけど。で、色が透明というね、変わった飲み物。面白いな。美味しい。これまだちょっとね、出先で買うかもわかんない。買ってきて家で飲むことめったにないと思うんだけど、出先でちょっとね、喉乾いて飲むのにいいかも。イロハスメロンクリームソーダ、これちょっとね、定番で置いてほしいな。イロハスのね、味付き、イロハス大体もう普通の水買うねん。味付きあんま買わへんねんけども、時々ね、こうジュース飲みたい時、炭酸飲みたいなとか、ちょっと甘い系飲みたいなって思う時あんねんけど、その時コカコーラに走ったりするんだけど、いいかも。これ、カロリーも控えめ、1本で100何キロカロリーぐらいやったらね、カロリーそんなに、まあどっちかって言ったら、まあ水にしちゃ高いけど、で砂糖はね、しっかり本物の砂糖入ってるからね。で糖類なんぼって書いてない、それちょっと怖いな。はい、まあ別に怖いほどでもないんだけどね。まああっちゃんはこれを今度から、外で飲むかもわかんないです。定番になったらいいな。はい、夏はいいと思うな、今よりもね。はい、ということで今回イロハスのメロンクリームソーダ新発売、飲んでみました。すっきりして美味しかったです。あっちゃんは好きです。よかったら飲んでみてください。ではまたね、バイバイ。よかったな、この動画が良かったなと思ってくれたら、高評価を、ね、コメント、応援コメント待ってます。チャンネル登録してみてくれたら嬉しいです。ではまたね、バイバイ。